同志社国際高校の研修旅行中の船が沖縄県で転覆し、生徒と船長が死亡した事故で、京都府が今日会見を開きました。文部科学省と調査した結果、学校は安全対策などについて十分な検討と必要な対策を実施していなかったとした上で、安全確保は著しく適切さを欠いたものだったと指摘しました。また、船はアメリカ軍普天間基地の移設工事が進む名護市辺野古の沖合で転覆していて、政治活動などを禁じた教育基本法に反するという見解を示しました。このため、学校に交付している私学助成金の減額を検討していて、減額した場合、府では初めての事例になるということです。